9月8日日曜日朝6時半に動画を公開しました。気分爽快竹坊の朝から PON。 ミスターともてきさん、ご覧になってるでしょうか。おはようございます。朝6時半の男竹坊でございます。今日は2024年8月6日に届いた、まあ、アイテムの関連動画は概要欄に UI が載っています。このようなですね、まあ、箱で、まあ、送られてきました。購入金額は、税込みの送料を含めて3000円です。で、開けてみたら、まあねこのように、まあ、エアパッキン入ってましたね。衝撃剤で、このビニール袋、2つですね、2つになっております。ではまずビニール袋1つ目からいきましょう。で、1つ目ですが、これですね、このようなまあ、何ですかね、まあ入れ替え用のまあディーゼル機関車ですね。うん、上になんかタンクがあるんですけど、ちょっとメーカー名がわからないんですね。これ近鉄っていうのがね、印刷されてるっていうわけじゃないんですが、これデカールですね。なんかデカールで貼ったような感じですね。こういったまあものですね。うん、こっちはですね、こっち側の手すりは OK なんですよ。反対側の手すりがね、折れちゃってちょっともったいない感じがするんですね。ここの一箇所だけちょっとダメだったんですね。こっちは4人、うん、動くかどうかやってみましょうか。あれ、あ、動いた、あ、動いたね。ちょっとただ不調だね。整備をすればもっと滑らかになるかもしれない。ただ惜しいのがね、ちょっとこれがね、やっぱり熱々、うわすごい熱い、うわすごいね。もう下このようになってるからね、熱いわ、熱で、いやこれ昔のね、トミックスの香港製ディーゼル機関車品番22と N2 と同じ熱々、本当にやけどするよ、ね、これはどこの製造か、どこの国作ったのか全くわからないですね。惜しいな。それにしてもコンテスリーがね、うん、熱いよ本当に。自分なんだけど、これすごいねこれ、うん、熱い。どこのメーカーなんか全くわからない。はい、じゃあ次行きましょう。次、これですね、加藤のですね、加藤製の多機線ですね。箱はなかったですね。箱はなかったで、うん、これだけで確か1600円、本体が1600円ですかね。いや自分はね、多機線持ってないんですけれども、うん、今のところ多機線を揃えるってことはないのですからね、うん、まあこれは鉄道模型供養箱に行きますね、うん。先ほどのこれ、機関車動けば、まあ、供養箱にはならないですよね。はい、で、こっち3つ目です。まあこれはですね、名鉄の8800系の、まあ、これは偶数号車ですね、8804号車ですね。で、残念ながらパンダグラフがないものですが、まあ分配知ってるからね、まあいいと思うんですけど、うん、まあこれはね、8804となってていて、まあ床下がまあ古いものですから、2代目の、パノラマデラックスですね。なぜこの、なぜこの、1両だけ入っていったのかわからないですね、うん。でもこれ単品で売ると何になるの、まあ、GM ストアで、いや GM ストアだったら3000円ぐらいするでしょうね、売るとするならば。ただパンダグラフがないっていうのは残念です。
って建前治療だけはちょっと使い道がないね。うん、まあ、全部供養箱行きかもしれませんね。この産業、これが置けばね、まあ、供養箱は逃れると思うんですけど。じゃあもう一つの、ね、あの福岡組の方行きましょう。ちょっと物が多い、いいですかね。ここに広げますね。よいしょ、広げます。はい、よし、パーツ類です。今度はよし、行きましょう。はい、では行きましょう。なんかぐしゃぐしゃっていうかね、もう分かりやすいのから行きましょうか。で、これですかね。まずこれです。トミックスの、ね、室内照明ユニットですね。電球色ですね。LED だけど電球色。まあ一番初めに発売された LED シリーズですけど、ちょっと短いですから、ちょっと使い道がないかもしれない。はい。で、次はですね、あ、これです。次、これです。ツインモーターです。うん。これは台車がね、FS539 なので、ね、まあ、まあ、6500系ですね。まあ、使用できるの。ツインモーターですが、動くかどうかやってみましょう。ああ、動いた。よかった。うん。あ、動きました。まあ少なくとも、まあこれだけはね、まあ良かったということですね。これだけでもう3800円しますからね、本体。うん。ただ動けばの話ですけどね。はい。じゃあ次行きましょう。次がね、バラバラなんですよね、次が。本当に。コアレスモーターですね。コアレスモーターどうしよう。これコアレスモーターをですね、いろいろね、あのパーツ、これちょっとこういうふうに撮影しましょうかね。まあいろいろあるんですよね、これが。まあ一応ね、まあ全部揃ってるんですけどね、パーツとしてはね。うん、あ、シャフトもあるね、シャフト。これですけど。で、これはですね、18.5 メートル級なんですよね、こう見えても。まあ、以前自分の動画で、あ、中古のコアレスモーターが動くかどうかっていうのをやったんですけど、これよりももっと広いっていうか、すごい分解されているっていうものですね。それが動けばいいんですけどね。あ、まあ、で、台車はもうついてるんですね。SS164 ですね。これだけで、まあ、GM ストアだったら200円ですけどね。まあ、あとは何があるんでしょうかね。ああ、ダミーカプラーですね。グリーンマックスのダミーカプラーとか。なんか、これは、本当にもう、これはもういらないやつじゃないですか。まあ、鉄コレのカプラー。うん。あ、鉄鋼のカプラー。あ、これいい。あ、これはいいね。これ。これはバネ入って。あ、これ使いそうですね。うん。まあ、そういうことですね。うん。で、モーターカバーが、これ、まあ、こっちは無傷だったんですけど、なぜか、あの、バラバラに切断されたモーターカバーがあるんですけどね。うん。これですね。うん。これはもう使い、もう完全にダメでしょ。ゴミ箱行きですわね。はい。まあ、ということで、まあ、今回はですね、車両と、まあ、まあ、モーターですね。まあ、これで3000円ですけれども、動けば、まあ、コアレスモーターが動けば、まあ、得ですけどね。まあ、それ、その、まあ、動画はまた別の機会で行いたいと思います。今回はここまでです。今日は2024年8月6日に届いた質問の
相手は、菊役は竹坊でした。